山、柿山です。お出口は進行方向左側です。お降りの際は運転士のすぐ後ろの開くボタンを押してお降りください。それ以外のドアは開きませんのでご注意ください。乗車券、運賃、整理券は運転士の後ろの運賃箱にお入れください。整理券は運転士にお付けください。お降りのお客様は先頭車両の一番前のドアまでお進みください。